はあ、やっと飲める。いただきます。ああ、うわ、出ましたね、ケチャップ。さあ、どうでしょうか。お、いったのかな。先っちょの方からいただきます。ああ、うまい。ね、見てみなんとわからんですよね。どうでしょう。わあ、結構、いってますね。すごっ。もう一回撮っていいですか。すごっ。マジか。GoProっすか。いや、これは普通の、で、コンデジです。よいしょー。ドーン。すげえ。ちょっとこれ録画されてるんですか。録画してもいいですか。でも僕は思うんですけど、すごいですね。ですね、本当に YouTuber やったんですか。YouTube 遊びをやってるっていう人間なんですけど。そうなんですね。YouTuber みたい。YouTube でしか見たことないんで YouTuber やったんですね。すごい。いや、YouTuber ではない。あ、そうなんですか。まあ、そこまで、本気は入れてないんですけど。すげえ。めちゃめちゃいい匂いする。すげえなあれ。瓦そばも行ったんすか。行きましたよ。やば。ね、はい、じゃあ、取れるところをお召し上がりください。お箸持ってこよう。で、いいですか。どうぞどうぞ。どこ行ったらいいですかね、これ。もう、というか、取れるところを。ああ、ちょっとお皿代わりに。すごい、ちゃんとできてますね。すごい。うまい。うまい。お、何かこれ。
まい。めちゃめちゃちゃんと焼けてますよ。あ、本当ですか。あ、ちょうどいいよかったです。ピザなら赤ワイン。あお、うまっ。うん、美味しい。うまい。あ、タバスコもあ、ありますんで。多分ですけどこれ1回目より美味しいんじゃないですか。ん、 1回目の時より美味しいんじゃないですか。断然うまいです。美味しい。うん、肉、うん、こっちの方が全然うまいです。うん、うまい。すげえな。ピザを作ったの初めてなんですよ。初めてなんですかマジで。美味しい。具は何を入れられてたんですか。お肉2種類入ってますよね。玉ねぎと、ベーコンとサラミ入れました。サラミ。うん、めちゃめちゃうまいっすね。香港。うわ、うん。めっちゃ煙い。うおー、エビー。お、動いてる動いてる。お、まだ動いてる。はい。うん、まだ動いてる。あ、わー。うまそう。わ豆乳。うおー。じゃんじゃん。あちゃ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 。あ、もういいよ、焦げてるもん、ほら。あー、結構うん、いってますか。いけてる。お米はどう？味見して。熱いの食べられる。はい。そっちのフォーク。玉ねぎばっかりなんやけど。あ、それでスープついてる。あ、ありがとうございます。お塩。ひっくり返して下を置いとったらいいじゃないですか。うわ、もうなんか贅沢の極みって感じですね。いやー、美味しそう。これの方が肉の味はある。